勝つ兵隊は勝ちてしかるのち戦いを始める。負ける兵隊は戦いてしかるのち勝ちを求む。これどういうことか分かりますか？皆さん見えますか？今日の非常に大事なところなんですけど、この勝ち点って負ける兵隊の勝ちはこっちに来てるんですね。で、勝つ兵隊は、戦いは後から始まります。で、負ける兵隊は最初に戦ってしまう。これはどういうことかって言ったら、皆さんの中において言いますと、事前準備なしでとりあえず詰め出さないとお客さんに嫌われる。今そういう方少なくなりましたけど、とりあえず見積もり出さないとお客さん逃げてしまう、ね、とりあえずってのはこの住宅の中で結構やっぱり行われてるんです。